新型コロナウイルス感染症の感染経路についてですが、一般的には飛沫感染、接触感染で感染すると言われています。飛沫感染とは、感染者のくしゃみや咳、唾などの飛沫と一緒にウイルスが飛び散り、別の人がそのウイルスを口や鼻から吸い込んで感染することです。主な感染場所としては、イベントや換気の行き届かない室内など換気が悪く人が多く集まる場所が考えられます。接触感染とは、感染者がくしゃみや咳を手で押さえた後、その手で周りのものに触れることでウイルスがつき、別の人がウイルスが付着したものを触れた手で口や鼻を触って粘膜から感染することを言います。主な感染場所としては、ドアノブ、スイッチ、手すりなど多くの人が触る場所が考えられます。発熱、喉の痛み、咳などの呼吸器症状がある場合は、電話でかかりつけ医に相談し指示を仰ぎましょう。かかりつけ医のいない方は、愛媛県受診相談センターへ連絡してください。また体調不良を感じた場合は、感染を広げないために仕事や学校はお休みし、早めに受診しましょう。その他、一般相談窓口として保健センター、愛媛県に電話相談窓口を設置しておりますので、ご利用ください。新型コロナウイルス感染症に感染しない、広げないために、私たち一人一人ができることとして、マスク、手洗い、3密回避が重要です。不織布マスクを着用し、鼻と顎をしっかり覆いましょう。使用後はマスクのゴムを持って外し、表面に触れないようにして捨てましょう。会食する際は黙って食べ、喋るときはマスクをつけるように気をつけましょう。手洗いは帰宅や調理の前後、食事前など、石鹸を使い丁寧に行いましょう。石鹸がない場合は、アルコールによる手指消毒が効果的です。密閉を回避するために、窓やドアを開け、こまめに換気をしましょう。対角線上にあるドアや窓を2箇所開放すると、効率的な換気ができます。冬など寒い時期は、機械換気や窓を少し開け、エアコンなどで室温を18度以上に保つようにした常時換気をお勧めします。外出先では換気のできない屋内や、不特定多数の人が集まる場所へ出かけるのを控えることも大事ですね。